の原因を知っていますか？私は知っています。それは宇宙人によりもたらされた気象兵器のせいです。今その宇宙人によって新しい気象兵器がフェニックスの木が高温を発し、周りの温度を急上昇させ灼熱地獄に変えてしまう。さらに怪物となって近づく者を攻撃する恐ろしい兵器です。ここは夜の宮崎県日南市未知の駅南郷。怪物となったフェニックスを止めるため魔法少女ココが現れる。魔法少女ココとは、魔法少女ココはなぜか不機嫌なようだ。私は宮崎県日南港高校1年馬渡高校。私が不機嫌な魔法少女ココだ。実はついさっき先輩に振られてきた。だから機嫌は最悪。むしゃくしゃする。相棒はジェームズ。干潮に流されてはダメだ。意識集中。化け物になったフェニックスを止めるんだ。ポケポケ。見た目はただの鶏。でも実はフェニックスの精霊で私の大事な相棒。パパ、もう気温60度超えてる。私を溶かすつもりなの。急いで。サポートするのは義理の姉の優子。私と優子姉さんとは深い絆で結ばれている。それは光一族。地球の平和を陰から守ってきた一族。私たちはその末裔だ。しかし私と姉さんは70年前の気象兵器との戦闘でお互いの家族を亡くした。それからずっと2人で生きてきた。そして今このフェニックス怪物が現象にかかっている。ジェームズ、今の一撃でフェニックスに隙ができたわ。今よ、浄化して。コケ、ありがとう。これで仲間を助けられる。ジェームズが私たちと一緒に行動するのは理由がある。ジェームズが黄金の光をフェニックスに浴びせる。そしてエネルギーを消費した分ジェームズの体が小さくなる。木は元の緑色に戻り、周りの温度も少しずつ下がっていく。そう、この時のためだ。フェニックスの精霊である彼は同じ仲間の危機を救うため私たちと行動を共にする。ジェームズ、仲間が救えてよかったね。コウコ、よくやった。ちょっと失恋が紛れたかも。疲れ切っているだろう。小さくなったジェームズが私をねぎらう。失恋を感じさせない良い攻撃だった。それに仲間も喜んでいる。ポケポケ。姉さんの車で帰路に着く途中、疲れがどーっと押し寄せる。誰もが口を開かない。静まり返った車内。それがいけなかった。失恋のシーンがリフレインする。生徒会室、生徒会長天倉雄星先輩と私の二人きり。火を消して私は話しかける。先輩は私と付き合いませんか？絶対ない。お前みたいなそそっかしくて礼儀も知らない女は無理だ。ははは、そうですよね。冗談です。冗談ですよ。先輩、精一杯だったのに全部ふざけた冗談みたいに流しちゃった。うわあ、また思い出す。この失恋は最悪だ。すっかり私たちは油断していた。ジェームズが何かの異変を察知し、小さくなった体が小刻みに震え出した。ポケポケポケ。ユウコ、コウコ、大変だ。またフェニックスが怪物化している。さっき止めたばかりなのに。しかも連続で。数年前からフェニックスの木が怪物化する事件が時々起こるようになったが、一夜に連続という現象はなかった。ジェームズ、場所はどこよ？君たちの学校だ。ポケ。なんで？学校なの？私の職場をこれ以上熱くしないで。何言ってるの？お姉さん、職員室にはクーラーがあるでしょ。授業中はあんたたちと一緒。さっさとやっつけて合コン。続けざまなんていい加減この現象止まってよ。まったくよね。ジェームズ、コウコ、連続になるけど踏ん張ってね。ジェームズが黄金色に輝き、私を包み込むように光を放つ。ポケ、コウコ、変身だ。ポケポケ。ジェームズの光が体の奥にまで力を送り込む。その光に包まれ、私の体が魔法少女の姿へと変わっていく。気をつけろ。今回はかなり侵食されているそう。ポどういうことよ。でもやることは同じよ。戦闘が始まった。私は灼熱の中を突進する。怪物になったフェニックスが鋭い刃を振り下ろし私を狙う。危ない危ない。まっすぐ作戦。無理みたいね。ケ。セレスティアールブレードを使うんだ。ポケ。セレスティアールブレード、魔法の王たちをブーメランのように投げる武器だ。ちょっと危ない武器だけど仕方ないか。お姉さん、ちゃんと離れててね。私の体からシャチのような魔法の剣が出現し、円を描きながら突進。鋭い刃が次々と落ち、フェニックスが一瞬ひるむ。次の瞬間、フェニックスが反撃。燃え盛る刃を手のように伸ばし、獲物を逃がさぬよう私を襲う。ダメだ。これまで以上に怪物化している。もしかしたらこれしかないかも。それはやりたくない。それをしたらジェームズ。でもこれ以上被害は出せない。最後の手段だ。コケコケ、受け取れ。
固形。ジェームズが力を振り絞り、空高く羽ばたいて私に力を送り込む。私の体は一瞬まばゆい光に包まれ、フェニックスへと強烈な一撃を放つ。すまない。仲間よ。ジェームズはフェニックスの精霊として仲間を自らの手で処分せねばならぬことを深く悔やんだ。フェニックスが燃え上がり、ついに消滅する。振り返るとジェームズが小さく光を失いながらひよこの姿になってしまう。そして空高くふらふらと飛び去っていく。ジェームズ、行かないで、行かないで。ジェームズ。ひよこに戻ったジェームズは記憶喪失。我を忘れたジェームズは大空へ目的もなくふわふわと消えていった。私たちのチームにとって大惨事。今回は相当消耗してるから数ヶ月戻らんかもね。私たちはジェームズを心配しながらいない間に怪物化が起きないことを願うしかなかった。あれ、人が倒れてる。戦闘に巻き込まれたんかな。こんな夜に誰かおるはずないけど。それ天倉先輩。そう、さっき私を振った先輩だ。保健室で姉さんが先輩の手当てをしている。姉さんは先輩の首筋に大きなあざを見つけつぶやく。このあざどこかで見たことがあるような。先輩はどうですか？手当ては済んだ。たぬき寝入りはやめろ。起きるんだ天倉。バレていましたか。それにしても馬渡考子が魔法少女ココだったんだね。先輩、何を言ってるんですか？先輩の秘密が語られる。驚くことない。僕は君たちの敵だよ。フェニックスの怪物化は僕が率いるザグズ教団が仕組んだものだ。先輩が敵なんて。目的は達成できた。君の精霊ジェームズって言ったかい。あれをひよこに戻すこと、それが狙いだったんだ。ひよこに戻すのが目的。それってどういうことですか？計画は順調だし話しても構わないだろう。ジェームズがひよこに戻れば本能に従ってマザーフェニックスの元へ向かうはずだ。天倉、マザーフェニックスをどうするつもりだ？マザーフェニックスをザグ製の科学力で超高温の怪物にすれば日本中のフェニックスが次々と伝播して怪物になる。この一帯を居住不可能にすればザグ製からの移民が住めるようになるってわけだ。10年前、私たちの両親がザグ星から送り込まれた気象兵器を撃退した。それなのにまだ諦めてなかったのか。ザグ星人、自分たちの住める惑星を探し続ける流浪の異星人。彼らは平均気温90度という高熱の環境でしか生活できない。そしてその手先として働いたのが先輩が率いるザグズ教団だ。ここまでだ。生徒に戻らしてもらう。天倉先輩は優等生に戻った。馬渡先生、手当てありがとうございました。お先に失礼します。それと考子くん、ありがとう。コウコ、明日から天倉を監視するのいいね。任せて姉さん。翌日から私は先輩の監視を開始した。なんだよ、くっついて回るなよ。ダメよ、姉貴から監視するように言われているんだから。先輩はいつも通りにして。勝手にしろよ。何をやっても変わらないんだから。先輩がノーパスを開く。私はこっそり後ろから覗き見る。モニターには信者たちからの空飛ぶひよこの目撃情報が次々と届く。信者 A よりサイトバルです。 X に投稿がありました。信者 B より都城です。 Facebook に目撃情報が。信者 C より高千穂です。 YouTube でライブ放送されています。どういうことだ。あいつは本能を忘れたのか。ジェームズ、なんかあちこち行ってるよ。観光でもしてんのかな。まだかすかに理性があるのかもしれん。でもいつまで持つかわからない。今日は土曜日だ。お姉さん、私先輩の家知らないんだけど監視どうしよう。個人情報は校長の許可がいるからね。困ったわ。ああ、コウコ、生徒会で電話番号とか登録してないの？そういえばそうだった。突然私の携帯が鳴り、画面には天倉先輩の名前が表示される。先輩から連絡してきたみたい。考子くん、ジェームズがようやくマザーフェニックスにたどり着いたと連絡があったよ。それはどこですか？宮崎市天神山公園だそうだ。先輩、なぜそれを私に教えるんですか？そこで最後の決着をつけよう。電話が切れると姉さんが小さく笑みを浮かべる。あいつウィキペディアでも見ればわかるのにね。最初のフェニックスの木がそこにあるってこと。姉さんはフェニックスの木の歴史について話してくれた。フェニックスの木は戦後の復興と観光地化のために宮崎へ植えられた外来種。遠い昔からここにあるものだと思っていたけれど、その歴史は意外と浅い。最初に植えられたのが天神山なんだ。それがマザーフェニックス。決戦に行くとして、お姉さん、問題がある。ジェームズがひよこのままだと私変身できないよ。場所が天神山やし、私に考えがある。大丈夫。多分
多分なんて嫌だ。絶対って言ってよ。不安になるよ。魔法少女はいつでも希望を持つ。お姉さんの勝手な理論だってば。夜、私たちは天神山公園に到着する。周囲の温度は異常に高く、辺りは赤く染まっている。もうすでに灼熱化が始まってるね。本当に大丈夫なの？大丈夫。天倉が教えたやろ。日本中のフェニックスを怪物にするって。そのためにはマザーフェニックスが力を貯める必要がある。時間はかかるはずよ。それって絶対？いや、予測。もうやだ。魔法少女は希望を捨てない。ほら、しっかり。先輩が現れ、冷たい微笑みを浮かべる。周りには信者らしき大勢の影が。やっと来たか、コウコくん。いや、魔法少女ココ。だったな、今夜で終わりにしよう。どうしてこんなことをするんですか？先輩、フェニックスの木も地球も何もかも関係ない人たちが傷つくんですよ。僕にはザグ星の人々が地球に住めるようにする使命がある。犠牲が出るのは仕方のないことだ。その使命であなたの大切な人たちまで巻き込んで平気ってわけ？そうだよ。それでも構わない。シャーロン、いるんでしょ？ジェームズがダメだから力を貸して。シャーロンって？マザーフェニックスの精霊よ。古い精霊だからかなり力は失っているけど、ここまで来れば会えるはず。突然、黄金の鶏が現れ、ゆっくりと光を放ちながら私に力を送る。コケ、あら、ユウコ、久しぶりね。この老いぼれが役に立つところ見せるコケ。変身！先輩が冷たい笑みを浮かべ、マザーフェニックスに合図を送る。行け、マザーフェニックス。後ろの信者たちが一斉に手を挙げ、オーラをマザーフェニックスに送る。マザーフェニックスの巨大なシダの先が怪物の頭のように変化し、次々と火球を吐き出して襲いかかる。すごい力。でも、待てない。私はシャーロンから得た黄金の光で魔法の剣を振りかざし、迫ってくるヤシの葉を切り落とす。しかし、マザーフェニックスの攻撃は止まらない。コケ、コウコちゃん、マザーフェニックスに向かって、スターライトディスラプトを放って、集まったザグズ教団の動きを止めるのコケ。スターライトディスラプトは強い光を出して目くらましに使う大神用の技だ。分かった。私はスターライトディスラプトを放った。スターライトディスラプト。マザーフェニックスの頂点で光球が巨大化して周りを包み込む。もう十分だよ。コウコちゃん、ここからは私に任せるんだよコケ。シャーロン、突然全ての感覚が途切れ、辺りが真っ白になる。そして時間が止まったかのような静寂が広がる。コケ、ザグズ教団の残党が全員集まるのを待っていたのよ。すべてを終わらせるためにね。ザグ星人との通信を入れるわコケ。ザグ星人と通信って？ホワイトアウトの中、異形の姿が現れる。丸みを帯びた小さな生き物で、私たちは驚きのあまり固まる。コケ、紹介するね。ザグ星の代表、ザグズン特使だコケ。ザグザグ、この度は本当に申し訳ありません。我が同胞があなた方の星に迷惑をかけてしまったザグ。なんですかこの生き物？アルマジロ？イヤポケモン？コウコ、落ち着きなさい。これがザグ星人よ。コケ、そうだよ。ザグズンはザグ星の穏健派のリーダーなんだ。これまでの日を認めて、何度も私たちに接触してくれたのコケ。通信は長くできませんが、できる限りのことをさせていただきますザグ。ザグズンが幽星に向かって光を放つと、幽星の体から黒い影が現れ、すぐに消滅していく。幽星がハッとした表情で目を覚ます。これで彼の洗脳は解けました。他の信者たちも同様に救われるでしょうザグ。先輩がゆっくりと私たちを見つめ、信じられないように目を見開く。ゆうこ姉さん？そしてコウコ？やっぱりユージくんだったんやね。コウコ、兄さんよ。先輩がユージ兄さんだったんですか？気づかなかった。ずっと死んだと思ってたから。でも本当によかった。幽星先輩、改めユージ兄さんが私たちに向かって涙を流しながら微笑み、感極まって抱き合う。全てを思い出したよ。みんなごめんごめん。ザグ、マザーフェニックスの怪物化現象も止めました。安心してくださいザグ。ザグズンさん、本当にありがとう。でもザグ星にはまだ強硬派がいるんですよね。ザグ、そうです。残念ながら彼らが再び権力を握れば、また同じことが起こるかもしれませんザグ。でも魔法少女は希望を捨てない。次もきっと私たちが何とかする。都合いい時だけ名言っぽく使うんやね。えへへ。コケ、ザグズンさん、私たちが環境に適した惑星探しをお手伝いするというのはどうですか？不幸中の幸いですが、強硬派がフェニックスを気象兵器に利用したことで、その未知なる力を引き出せました。この力とあなた方の科学を合わせれば、
平和的な移住先がきっと見つかるはずですコケ。なるほど、そんな利用法があるとは。ですが、私たちがしてきた無礼を考えると、手を借りるのは何とも厚かましいことです、ザグ。いいえ、ザグズンさん、お互いに利益がある解決策です。平和的に新しい星が見つかれば、強硬派も地球への執着を手放すでしょう。これはウィンウィンの提案ですコケ。ザグ、なるほど、それが実現すれば、私たちも地球への圧力をかける理由がなくなりますね。その提案、真剣に検討させていただきます、ザグ。あなた方の優しさに感謝します。ザグ。通信が終わった。数日後、全てが落ち着きを取り戻した学校の生徒会室。先輩、元井裕二兄さんは私と共に再び生徒会の業務に取り組んでいる。高校、しっかり初期やってくれ。バカに、それよりまず、これまでの比例を謝ってもらいたいな。あんたのせいでどれだけ大変だったか。高校、頼むよ。僕はこう見えても、人望のある、生徒会長なんだから。それにお前、実の兄に告白したんだぞ。うるさい。古傷をえぐるな。その夜、宮崎の空が黄金色に染まる事件が起きる。県内のフェニックスから無数のひよこの妖精が生まれ、夜空へと飛び立っていく。ほら、見てみろ。シャーロンの子供たちが行く。ジェームズ、いいこと言うじゃない。一晩考えてたんでしょ。コケ。兄さん、きっとあの子たちがザグ星人の住める惑星を探してくれるんだよ。ああ、高校、早く見つかるといいな。でないと、また強硬派が暴挙に出るかもしれない。兄さん大丈夫。魔法少女がいる。そして魔法少女は絶対希望を捨てない。終わり。ご視聴ありがとうございました。今後の励みになりますので、ぜひいいねとチャンネル登録をお願いいたします。次の異世界宮崎物語をご期待ください。